太陽の下でバイクを走らせエンジンの爆音を感じる奴は遥かに俺よりキラキラ輝いて見えたんだ。部屋にくすぶり思い悩むより表通りの人混みを歩きたいように歩く、それが今一番の宝物。全ての立ちはだかる苦しみをこの手ぶち壊したくて、だこの俺の心を思い切り叩いてくれるやつとランウェイ全部だったまま。盗みたくなるような笑顔を持つあの子のバイクに乗せて、ハイウェイを明日稲荷へ下ろうと思うんだ。ポケットから一つずつ望みを黒い森だけど何